今日もまたね、お休みいただいてまして、せっかくのいい天気なんで、ちょっとバイクでね、走りたいと思います。行き先は、よく行く鳴門スカイラインですね。特に何があるわけでもないんですけど、展望台に行って、缶コーヒー飲んで一休みして帰ってきたいと思います。YouTube でバイクの動画を見るのが結構好きで、あの元ブログというやつですね、ツーリングしてる風景とかをね、こうやって動画に撮って、でそれ YouTube でアップしてもらえてるんです。それをどんどん見ていくっていうのをね、やるんですけど、特に好きなのが納車動画ですね。初めてバイクを買う、初納車っていうのを見るのが結構好きです。で今朝もね、その初めてバイクを買った人の動画っていうのを見てたんですけど、でその時初めてガソリンスタンドにバイクで行って給油まではできたんですけど、あのバイクの燃料キャップ、給油口の締め方がわからない、で結局ガソリンスタンドの店員さんに頼んで、締め方を教えてもらうっていうような初々しい動画がありまして、あ、そういや教習中燃料のキャップ、給油口の締め方って最初の教習の時にちょっと説明はするんですけど、多分教習を卒業する頃には皆さんね、忘れてると思うんです。ですんで、ちょっとナルスカ行く前にガソリン入れますんでね、それでついでに燃料の入れ方お話ししたいと思います。必ずエンジンは切りましょう。でスタンドかけて、鍵はいつももう先に挿しちゃいます。でちなみにこう開け方なんですけど、鍵右に回して蓋引っ張ったら開きます。で普通ここにね、鍵がつきっぱなしになると思うんですけど、私のバイク何かこう鍵がね抜けちゃうんですね。これね、パッと開けたらもう勝手にここがスルッと抜けてしまうんで、気づいたらこれ鍵だけ落ちてることがあるんで、ここでちゃんとね鍵が残ってくれるバイクだったらいいんですけど、もしスルッと抜ける鍵だったら、どっかねなくさんように置いといてくださいね。ちなみに締め方はここの蓋の先を押さえながら鍵左に回したらこれで閉まりますんでね。で外蓋必ず閉めましょう。 CB400 の場合は急行ここなので、外蓋開いてひねって鍵ごと引っ張ると開きます。でねじった状態では鍵は抜けないので、鍵落ちることなくてね、安心ですね。で閉めるときはやはりこの上のところを押し込んでやる。そしたらもう勝手に鍵がくるっと回って閉まりますね。はい、では現金使いません。はい、よく満タンです。で大体2000円入れときゃバイクは満タンになると思います。重ねて入れれるかどうか書いてないけど、はい、いけます。 OK、 静電気除去シート、ここ触ってから排浴は大体黄色のノズルになります。で蓋開けて給油と、結構ねガソリン出るの激しいんで液が外に飛び出さんようにしてください。で満タンになったら
駅こぼさんように気をつけて戻す。で、蓋さっさと閉めちゃいます。閉める。で、これはお釣りが勝手に出てくるやつなんで簡単ですね。まあ、給油はこんな感じです。このタッチパネルは、まあ、最近の若い方だったらもうやってみればね、すぐわかると思います。で、忘れ物のないようにね、十分気をつけてください。で、やっぱり動画見てると、あのバイクの乗り降りの時に転倒される方がね、結構多いようなんで、あの教習所では乗る前にスタンドを足で跳ねてからまたがるっていうのをね、教習で練習はしてるんですけど、まあ、ちょっと不安な方は、まあ、ほとんどの方はこうですね、先にまたがってから起こしてスタンド蹴るっていうのをやる人が多いかと思います。まあ、全然ね、自分に合ったやり方でやってもらうといいと思います。まあ、教習ではあくまで乗る前にスタンド蹴ってからまたがるっていうのを練習してもらってます。じゃあナルトスカイラインに向けて走っていきます。展望台着きました。日曜なんでね、バイクだらけです。ホットコーヒーが全部なくなってました。こんなことがあっていいのか。